ここに入る調味料です。塩ほんの少々。ではこの中に入れて、それではいただきます。準備運動、胸を大きく開いて。こんにちは、脇谷雄二です。脇谷雄二のゆうじチャンネルです。だんだん12月も押し迫ってきておりますね。皆さん師走、忙しい時期がたくさんいろんなやることがいっぱいあると思います。そういう中で皆さん、手軽にできる料理、これを覚えておくと便利、あっという間に美味しいのができます。それをご紹介いたします。はい、それでは皆さん、今日はですね、作っておくとすごく便利で手軽にできる忙しい時にこちらです。じゃん、金目鯛を使って、家庭の中には必ずある玉ねぎ、米、ロースハム、こういう普通のスライスチーズ、これだけですかね。ココナッツミルク、もしココナッツミルクがなかったら普通の牛乳、もしくは生クリームでも大丈夫です。そこにカレーの風味をちょっとつけて炊き上げるご飯です。そこが決め手になります。それでは皆さん、こちらお米、無洗米という金目鯛のですね、洗わなくてもいいんですよね。お水に約30分つけております。この30分つけといたお米をこのようにベストポットに入れます。そうしましたら、分量の水なんですけど、ここに水に小さじ、こんなもんですね、ほんのちょっとの、このようにしてカレーパウダーを入れます。カレーパウダーを入れてシュワーッといきます。こんな感じです。そうするとカレーが、見てください、パラパラパラって混ぜていくと、よくカレー風味が漂ってきます。こんな感じで混ぜて、見てください、こんな感じです。これでご飯を炊きます。はい、加熱を始めます。ご飯をもうちょっとで炊き上がります。炊き上がる時に、いつものようにごま油を一回し二回しして、そうしましたらですね、この玉ねぎ、こんな風にして玉ねぎを入れます。玉ねぎを入れたら、これは干しエビです。この干しエビも入れます。なかったら桜エビ、それとこのロースハムですね、こういうものを入れていきます。香りを出して炒めていくって感じですね。そうするとこのロースハムと玉ねぎがすごく香りが良くなってきて、干しエビのうまみ、そういうものを引き出してくれます。こんな感じでだいぶ玉ねぎが少しずつ色づいてきました。そこでご飯を見てみます。あー、いい感じですね。見てください、皆さん、このライス、ほら、こんな感じですよ。おいしい。カレーの風味がですね、ふんわりついて、これをどうするかというと、この中に炊きたてのこれを入れてしまうんです。こうやってこんな風にして入れます。それで入れましたら、このまんまこれを炒めていきます。
うわぁ、すごいいい香りです。それでここに入る調味料です。塩ほんの少々、そこにお酒がシュワーってちょっと入ります。こんな感じで醤油を少しですね、香り付けで入れます。見てください、カレー風味のチャーハンの、これで完成です。今日はなんとですね、こんな風にします。一つの大きい器でもいいですし、ね、時間がある場合ない場合っていろいろ来れば忙しいですよね。こういう時にですね、こんな感じでもう事前にこれを準備をしておいて、お客様がいらっしゃった時にあとはオーブンに入れるだけを今日はやります。それでは皆さん、こちらにココナッツミルクがあります。ココナッツミルクに生クリームを少々入れます。それで混ぜます。もしココナッツがミルクがなかったら生クリームだけでもいいです。こんな感じでふわっとココナッツの香りがすごいです、ね、そうしましたら水を大さじ1、そこに小さじ約1の片栗粉を入れてこのようにします。こんな感じです。そうしましたらこれをゆっくりと温めて、こんな感じにして、ここの中に入るのは薄い吸い物よりちょっと薄めのお塩の風味をつけます。見てください、こんな感じです。でふわーって立ってきたところでちょっと味を見てみます。うん、ココナッツの風味に少しだけ塩分が来てる感じです。そうしましたらこの水溶き片栗粉を徐々に徐々にこうやって入れてきます。こういう感じでですね、ミルクを作ってとろみをつかせる。見てください、これでココナッツミルクのこんな感じです。完成です。このまんま皆さん、炒めたこのカレー風味と干しエビが入っているチャーハンにしました。このまんまもちろん食べてもいいんですけど、作って置いといてお客様がいらっしゃった時にこのココナッツミルクをこんな風にしてかけていくわけです。そこにチーズがあったらこんな風にしてパラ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 、これはお好みです。そこでこのように薄切りにしてあるチーズをピタッ、こちらもピタッ、また半分に切ってピタッピタッ、こんな感じにして、これをあとは180度のオーブンに焦げてふんわりしたら OK です。それではこの中に入れて焼き上げます。この時このように準備をしといてお客様がいらっしゃったらこの中に入れるだけです。あっという間ですよね。ガシャン、少々お待ちください。大きさにもよって違うんですけど、今日は180度のオーブンして事前に温めておく。それで約10分で様子を見る。いきます。いやー、いい感じです。こういう風に見てください、くわーっとこんがりと焼けてきました。ここであとはブクブク言ってますよ。ネギをパラパラっとかけてこちらで完成になります。こんな風にして
事前に用意をしといてミルクをかける、それでチーズをパラパラって。これはチーズはお好みなんでね、香港ではほんの少しのこうグリエールチーズみたいのをかけるんですね。それでオーブンの中に入れる、1500人2000人の宴会を大きいお皿で大皿で10人ずつを何十台何百台って作ってガシャンと入れる。また小さなココット的なこういうのに1人1個ずつ入れる場合とかですね、よくやってました。あとアボカドの中少し種の部分をくり抜いて、このご飯にアボカドも入れてココナッツミルク、それを入れて同じようにして焼き上げるっていう。でも家庭でアボカドっていうのは大変なんで、ご飯をカレー風味で炊いて玉ねぎと干しエミル、それとロースアーム、そこにあのココナッツ風味のミルク、ココナッツ風味のミルクがなかったらエバミルクもしくは生クリームにとろみをちょっとつけるだけでも大丈夫です。皆さんぜひ作ってみてください。それではいただきます。なんか見てください、これを見て、熱いよ。ほらクリームがふんわかついていい感じです。これをそれでは皆様いただきます。熱いんですよ。お米がふわっとカレー風味に漂ってきて、ほんのりそこにココナッツの風味、カムと干しエビとロースハムのうまみ、これは大人も子供も喜びます。あの香港の海辺のワンハーバーロード、あそこで食べた味、風味がそっくりです。あのワンハーバーロードのシェフに教えてもらったこの料理、それを僕なりにアボカドじゃなくて家庭でも作りやすいように簡単に仕上げてあります。ぜひ皆さん作ってみてください。至福の喜び間違いなし。